はい、こんにちは、ニアです。ってことでですね、ソニアとか強化入るんで、強化内容を見ていこうと思うんですけど、そもそもこのキャラね、なんで強化入るかっていうと、こちらですね、バージョン 20.9 アップデート情報のところで強化入っております。先にね、こっち見ますね。まず、チュートリアルにクリア報酬、初心者応援チームが追加されますってことで、こちら、チュートリアルをクリアすると、またはスキップすると、初心者応援チームが、メールで届くらしいですね。なるほどね。初心者が遊びやすいようにくれるんですね、編成を。指15秒固定、全パラ3倍、5コンボで7倍固定1ダメージ。まあ、初心者が使いやすい編成って感じかな。で、ここに入ってるキャラクターたちが強化入るみたいですね。ソニアとかオーディンとかが強化入りますよということらしいです。はい。そして、スキルの効果、丸コンボ分のルート表示について。で、初心者応援チームにいるトライアのスキル効果、5コンボ分のルート表示の場合、このようになりますってことで、はい。見えるんだ。トラゴンとかと同じように見えるんだね。これ実は何パターンかしか盤面がなくて、固定盤面だからみたいな話ありましたね。あれ？え？何コンボ盤面？え、これさ、このルート無視したら9コンボ盤面か。あれ？あ、これまたランダムで使われるんじゃないのこれ。はい。9コンボ盤面だ。これが9コンボ盤面。こっちは？ここで、1、何コンボ盤面これ。え？9、多分9かな。あれ、10? 10コンボ、え、違うわ。あ、10コンボ場面だ。え、10コンボ確定生成じゃん。確定10コンボ場面なんだけど。しかも前職の。やば。あら、あららららららら。らみたいですね。結構やばくないそれ。そして、こちら。マルチプレイの各モードのブラッシュアップを行いますってことで、なんか4人勝ち対戦が許可入りますよってことらしいですね。あと、モンスター図鑑未遭遇のキャラもここで見れるようになるらしいですね。あ、未遭遇のキャラのボイス聞けるってこと？じゃあ今までのコラボのボイス聞けるんかなこれ。ってことらしいです。はい、このジーン、10コンボ確定盤面ジーン、ちょっと強くない？楽しみなんだけど。はい、って感じになっております。すごい。6色10コンボ生成は結構ないんじゃない今まで。初めてかな。はい。ということで、まあ、詳細見ていきます。まずはこちら、ソニアからですね。ソニアは、覚醒が、列、バインド回復、スキブ2つ、指に、7C2 つ、9ターンのスキルで消せない覚醒無効と HP を全回復。電ドロップ6解除して、火と闇ドロップを2変化です。なるほどね。で、ドラゴンと悪魔タイプの保育が4倍、2.5 倍、3秒延長。まあ、どうでもいいですね。はい。とても良かったです。続いてソニアもう一個の携帯、あ、全部強化入ってんのか。良かった。今ので終わりかと思った。超覚醒はバインド雲帯に 10C 2つにウエハスですね。で、7C 6個持ちにバインド回復2つ、スキブ4つ、指、封印たこ焼き2つ。うん、なるほどね。ってことは、スキブは4つのままか。火力が高くなったんだ。ウエハス 7C 6個持ちか。火力高いんだね。で、10ターンのスキルで3ターンの間3項目加算無効貫通、6回順に食人ですね。まあ、どこで使うのって話ではあるけど、一応強くはなってるね。待って、シバドラリーダーこれ。ドラゴンタイプ HP 3倍、攻力4倍、6コンボ以上で軽減7倍。あ、シバドラリーダーだね。なるほど。ソニアはシバドラリーダーでした。はい。ってことで、続いてプレイです。こちらはまあ、めちゃめちゃどうでもいいな。1ターン変質と。さすがにちょっと読まないよ。はい。プレイ進化後こちらです。超覚醒に毒完全耐性無効貫通2つ、スキブ2つ持ってます。てか、レベルが上限解放したんだ。レベルが120まで上がるようになって、列3つ、高回復ドロッキョ、スキブ4つ封印、7C6 個ドラゴンキラー、7ターンのスキルで、エンハンス 1.5 倍、1ターン変質と。まあまあまあ。まあでも、しょぼいですね。はい。フリー続いてこちらの携帯です。スキブ、超覚醒、枝豆、お邪魔完全耐性。列6個、回復ドロッキョ、スキブ2つ封印に、ウエハス2つに、悪魔キラーに枝豆。7ターンのスキルで1ターン変質と。うん。ウエハス2個持ちになったんだ。ウエハス2個に、これ、悪魔キラー結構強いね。ちゃんとシワドラの火力枠になるね、これ。いいんじゃないでしょうか。はい。続いて、覚醒フレイでございます。こちらも、まあ、列3つ回復ドロッキョ、まあ、覚醒ちょっと強くなったよ。まあ、このスキル変わんないですね。12ターンで9ターンの間、回復力、火、水のエンハンス 2.5 倍、2ターン変質と。たまにこのエンハンス継続のスキル使えますよね。スキルは変わらずと。はい。転生フレイです。はい。覚醒変わってますね。超覚醒がバビン、オイン、バ、オビ、ウィ2つ、バインドですね。で、列3つ、回復ドロキョスキブ、封印2つ、ウィ4つ、樹脂2つ。スキルは同じと。うん。まあまあまあ、はい。フレイ超徹底。フレイの携帯多くね？どうしたんこれ。悪魔キラー、回復キラー、暗闇完全耐性、スキブ2つに、
暖房無効貫通2つ、バインド式部2つ、封印に指に無効貫通4つ、たこ焼き2つ、キラー1個ずつ、スキル一緒。まあリーダースキルもまあまあまあって感じですかね。はい。そしてギルガメッシュです。はい、こちら、まあ、この携帯まあいいか。はい、よし。あ、これだけ？ギルガメッシュこの携帯だけだから、これで終わっちゃった。一応開いときますね。3秒だけ、1、2、3。はい。読みません。4ターンダブル吸収のキャラです。はい、オーディンです。オーディンも覚醒変わりましたよと。ただこの携帯はあんまり興味ないでしょ？はい、こちらの携帯は、小学生が指に、OB に、追い打ちに、スキブ2つに、10C2 つ。で、バインドスキブ4つ、指封印に、あと 50% 以上2つに、悪魔キラーは2つ。7ターンのスキルで3ターンの間、消せないバインド覚醒無効回復。あ、あれ？これは9ターンから7ターンだった。7ターンだと結構現実的に使えそうだね。はい。普通に割とありな感じなんじゃないでしょうか。まあ、これは良さそうです。はい。という感じになっております。あれさ、これさ、これは？これの性能楽しみにしたんだけど、こいつ、名前なんだっけ？君、応援チームの名前なんだっけ？トライヤ。トライヤはこれないの？ないっぽいな、性能。トライヤの性能は？見せてくれないんだ。まあ、でも、多分、トライヤのスキルは、5コンボ以上、のルートを表示っていうスキルで、まあ、こうやってパッてね、10個も盤面を作ってくれるってことでしょう。無視していいんだよね、このルートね。はい。で、リーダースキルが指15秒固定全パラ3倍の5コンボで7倍固定1ダメージ。まあ、リーダースキルそんな強くないけど、やっぱスキルがこれちょっと破格に見えるけどね。まあ、2分の1かわかんないですけど、少なくとも10個も盤面があるのが熱い。当たり引くと、めちゃめちゃいいですね。パパって組めばいいんだもんね。私これパッと今10コンボのルートが思い浮かばないんだけど、まあ、それは大丈夫。いずれ出てくるでしょう。ということで、何度見ても10個も場面だな。はい。これが私一番楽しみかもしれないです。まあ、能力調整じゃないからないのか。なるほどね。特殊な状況でも、ルート表示ができなくなります。チュートリアルまたはマルチプレイ中。盤面に決断ドロップがある。盤面にルーレットが生成されている。帯負荷攻撃を受けている。パズル開始が固定されている5、4番目の時、7、6の時は使えるってこと？リーダースキルによってドロップが3個で消せない。ルート表示後にスキルを使用した。ああ、なるほどね。いろいろすると、ルートはなくなるんだよってこと書いてある。なるほどです。ということらしいです。いや、これちょっと性能見たかったんだけどね。まあ、少なくともでもやっぱり、やっぱ、6色10コンボ盤面、なかなかないと思うんで、マジで。はい。これ結構熱そうですね。はい。あ、まあ、何ターンかにもよるけどね。なんか、めっちゃ重かったらだけど、4ターンとかで打てる、そんなわけないか。まず、ジンが4ターンで打てることがないから、4ターンではないな。何ターンなんだろう、なんでこれ見せてくんないんだろう。ないよね。なかったよ。だってこれ、まあ、能力調整のページだからね、ないよね。うん、見たかったですね。はい。ってことで、まあ、以上です。まあ、この新しく出てくるトライヤー、そして、熱かったのはソニアですね。あとフレイもちょっと熱かったかなという感じになっております。ということで以上です。よかったらね、参考になったら高評価、チャンネル登録、そして通知オンよろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。